はい、どうも翔太郎です。撮ってるのはトシです。はい。すごいブレてる。なんていうかちょっと待って、セッティングしながら喋らない。今機材のセッティングしてます。まず俺の機材から撮るというかね、そのセッティングしてみてこだわりがどんなことあるのかなっていうのが、俺はね意外と多分めんどくさいと思う、こだわりが。ああ、セッティングに関しては、ね、そうセッティングに時間をかけられる分結構自分のこだわり強めというか。なるほどなるほど。他の人が叩きにくいセッティングだと思う、正直ね。なんか他の人とセッティングをシェアするっていうのがやりにくいタイプだなっていうふうに個人的には思うね。何人か叩いてもらったことあるけど全員叩きにくいっつって。僕もタイプは一緒かもしれないですね。あ、本当に。はい。でね、基本ね、いろいろあったんだけどシンバルは低めです。はいはいはい、はい、シンバル自体は低ければ低いほどいいくらいのノリでやってるかな。なんか高いと単純に届きにくいっていうかさ、すごい力の入ったプレーっていうか、ね、力みが多いプレーになっちゃう気がするので、あんま高くしないように、力抜いてても楽に打てるような立ち位置にしようかなっていうのがなんとなしに。なるほどなるほど。あります。そう、でもハイハットは比較的高いかな。低くはないかも。あんまりこうなんか別々ってこう、はいはいはい、こう干渉しない、ちゃんとハイハットスネアハイハットスネアみたいな風にしてってるかなと思うんですけど、で、まあ、ここからが多分ちょっとこだわりポイントっていうほどじゃないんだけど、スネアとフロアタムはちょっとこっちの、外側倒してるんですね。そう、自分の手前側というか、なんとなくわかる、これ。はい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 。こうで、本当はハイタムも水平に置きたい。本当はね。ただ、水平に置けるタムホルダーってないから基本。そうですね、ついてるものとかではないですね。そうないから、なんかよくわかんないんだけど、なるべく低くして、で結果としてちょっとこんな感じちょっとそのまま倒れたハイタムみたいな状態になった。だからあんまりこっちにも向けないというか、ちょっと今こっち向いちゃってるんだよね。はいはいはい。そう、でも水平に近いっていう意味でこういう方が俺は叩きやすくて、こういうのしてます。まあ変だよね、多分変なんだけど、圧倒的にあんまメジャーなセッティングではないと思うんですね。そう、なんかね、でもね、俺が見たジャズドラマーの人、パパ・ジョーンズだっけなっていう人とかは、まあ、多分昔のドラムセットがそういうのしかなかったっていうのもあると思うんだけど、こういう感じだ。なるほどなるほど。まあ、だから、まあ、いいんだろうな知らんけど、いいんだろうな、別に悪くはないんだろうなって思いながらやってて、で、まあ、ペダルはここに置いてあるアイアンコブラ使ってます。で、まあ、こうセッティングが今ちょっとゆるゆるなんで、ちょっと締めようかなみたいな感じで、ちょっとペダルはね調整させてもらうことが多いな、さすがに。あー、なるほど。そうここのペダルは調整させてもらう。ほんでね、あとさ、椅子の高さはちょっと今膝より気持ち下くらいなんだけど、もうちょっと上げたい。気持ちね、あんま上がりすぎててもいいわけじゃないんだけど、ちょっと角度がつくくらいまでは上げたいなっていうのでやるかな。よいしょ、ちょっとね、角度さっきよりつで、すいません、クラッシュは平行、こっちの、はいはいはい、まっすぐ、こっちのクラッシュは平行で、ライドも平行で、あんまりこっちに近寄らさないというか、
あ、距離を離してる。距離は離れてていい。あのイメージはストレートブームのスタンドが立った状態をイメージ、はいはいはい、なるほど。それくらいでもいいように。だからワンチャンここになんかもう一個シンバル置けるかなくらいのノリで考えてたりしてて、うんうん、でね、このクラッシュがちょっとクセモノなんだけど、意外と扱い困りますよね。そうそう、でね、俺はちょっとよいしょ、ちょっと向こうに向ける、ほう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 、このエッジの部分にかかりやすいようにちょっと向こうに向く、ね、わかる、ちょっと向いてる、向いてる、見える、これ一応わかります、一応わかる。ちょっとだけ、ちょっとだけ外に、そうそう、本当にそう。で、ここでスプラッシュが登場するんですけど、こっちのスプラッシュはここに置いてスプラッシュとして、なるほど、使います。で、こっちの10インチのスプラッシュはここに重ねます。ほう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 。で、重ねて、まあまあちょっと強めに縛ってあげる。で、そうすると、そうするとなんとなくわかる。はいはいはい、ちょっとトラッシーで、ちょっとクラッシュなのか、なんなのかみたいな。そうそうそう、面白いと思いましたね。そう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 、これが、スプラッシュ1個でできるんで、この音を、この音にするためにシンバル買う人もいると思う。そうですね、僕とかですね。それが、まあ、10インチのスプラッシュ1個重ねるだけでその音になるから、そう、すごい良くて。で、あとね、これ完全ワイヤレスイヤホン、はいはい、はい、ね、独立型のイヤホンなんだけど、これを耳栓代わりに俺は使うようにしてます。そうですね、結構耳で音やられてるからね、昔結構やられてたんで。なるほど。それで、まあ、これで大体俺のセッティングが完了しましたと。はい、ね、スネア、こうハイタムで、で、まあ、フロアで、まあ、ワンタムのセッティングでスプラッシュで、ここにこのね、使い方がね、二通り使えるの。なるほど。まずはさっき言ったような、なんかこう普通にクラッシュとして刻んでいく。で、もう一個スプラッシュの部分を打つと、もっと理系、余韻が短い。歯切れよくしたいときはこっち使えるし、もっと余韻を使って大きくクラッシュ的に、スプラッシュ的に使いたいときは上を叩いて、そう、意外とスプラッシュっぽくなるっていう。なるほどなるほど、そうですね、そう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 、これアイデア1個でここまでいけるって面白くない？面白いです。これ2980円ですよ。めっちゃコスパいいじゃん。間違いないですね。そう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 、っていうのがあってめちゃめちゃいいなというんで俺は使ってますっていうのと、あと一応太鼓のチューニングにもこだわるようにしてます。はいはい、はい、時間があるんで、他のドラマと比べてセッティングの時間があるんで、そう、ほんで個人的なチューニングの、まあ、こだわりじゃないけど、なんか昔チューニング用のなんか見てさ、 DVD みたいなのが売ってて、 それを見て勉強したのもあるんだけど、まずためは、まあリハスタとかライブハウスとかにもよるんだけど、ちゃんとセッティングしてくれてるライブハウスがあればもう それはお任せして、まあなんだろうね、ライブハウスって難しいよね。難しいですね。あんまいじっていいのみたいな問題があって、僕いじりますけどね。まあそれが迷惑にならないっていう前提でやるとすれば、ちょっとまあ時間がないから基本上だけ、うん、まあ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 ちょっとね、裏面も本当はやりたいとこだけど、
タムに関しては基本一回緩めて、基本全部一回緩めて のそこからちょっと戻していく感じ。チューニングは基本ですよね。そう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 、一回まず全部緩めてので、まあ回していって、なんとなく引っかかりを感じてきたところから、まあ一周しないかな、半周くらいかな、半周ずつくらいまずはやってみます。まあなんかこれはね、まあ、本当に時間ない人が即興でやるやり方くらいに思っといていいと思う。本当はもっとさ、皮の状態とか見てさ、一個一個こうリムの部分叩きながらやっていくのがいいんだけど、本当はね、こうやってさ、真ん中を押さえて余韻をちょっと減らしてで、てかこう音程を見ながらやっていくのが本当はいいんだけど、ちょっともうそこまで時間ねえとでもちょっと太鼓はなんとなくいい音にしたいという時は、今みたいなやり方をして、で最後にちょっと真ん中ギュッギュッて、真ん中ギュッギュッてやってあげると馴染むと。なるほど。まあいい音なのか分からんけどね俺は、まあ、タムはね、もうそう、それくらい、すごいハイピッチにさ、ジャズ用のハイピッチになってたりした時しかあんまいじんないから。ありますよね、それで。そうそう、リハーサル。たまに前の人ジャズやってたんかなみたいな時は、ちょっとさすがにこれくらいはやらしてっていうのでやるんだけど、もう本当に即興でね。で、他の人が普通のチューニングしてたらタムはいじんないです。で、スネア、ここなんだよね。で、スネアはね、結構ヘッドが死んでる場合が多いんですよ。あー、多いですね、リハスタって、はい、リハスタライブハウスで。これはもうしょうがないと思う。ね、いろんな人が24時間叩くわけじゃん。まあそうしたらいちいちやってたらさ、死んじゃうね、お金かかっちゃうから、まあわかる、しょうがないっていうのはね。そうですよね。で、ヘッドが死んでる場合ハイピッチにしないといい音ならない。うん。でもね、基本ハイピッチにしていくと、今ここからガッて上げちゃうけど、基本ガッてハイピッチにするとね、あんまり分かんなくなるのよ。はいはいはい。その余韻の部分がっていうふうに俺は勝手に思ってるんだけど、だからとりあえずハイピッチ目にしちゃって、かなりさっきより気になったのが良くなったでしょ。そうですね。ただ上げた、ただピッチ上げただけなんだけど、ね、でなのよ。じゃあお前ハイピッチでずっと演奏するんかいとね。こんなんでやるんかいとね、ジャンルによってもあれやないこと、ロールピッチもやらんのかいみたいな話になるじゃん。はい、なりますね。で、そういう時にはFacebook とかで昔見た裏技なんだけど、手前の2つだけめっちゃ下げる。流行りましたね、それもね。手前の2つだけもうちょっとダルンダルンの、さっきのためくらい、一回ダルンダルンにしてちょっと戻すってやると比較的ローピッチ目に。いいでしょ。音いいっすね。これ今2つだ、手前の2つだけギューンって下げて、ちょっと戻しただけなのにローピッチの音になるから、これを選ぶ。なるほど。うん。これでローピッチとハイピッチ両方選択肢があるから、そうそう、そうすると、まあ随分そのスタジオにあるスネアでもなんか音のチョイスができるかなとは思ってるね。なるほどなるほど。うんうんうん。で、ここまでやればまあこれだけで良くないっていうさなんとなくもう、わかります。十分じゃないってなるっしょ、これは、ね、要するに僕とこだわってるのが違うんですよね。ああ、そうだね、そうだね、そうだね、そうそう、こだわりが違うってだけで、そう、一応こだわりはあるって話。はいはいはい。そうそうそう。じゃあこれちょっと軽く叩いといていい？流し用で。はい、うん。
こんな感じになります。はい、すごーい、ね、でスティックもさ、これ250円のスティックだけど別に音いいでしょ。おかしいと思わないですね、ね、別になんかこれ250円のスティックの音だなってならないでしょ。なんないです、なんないっていうことは、こんだけコスパよくいい音が出せるから、まあ俺的には十分かなっていう話です。あの、まあキックとかもさ、今みたくさ、なんつうの、埋めるから、うん、そんな、うん、そうそう。で、あの、俺ね、今靴履いて踏んでるんですけど、あの、でも夏のサンダルじゃなきゃダメな時あるの。ああ、そうですね。そうそう、はいはい、まあ、なんとなしにさ、夏場はちょっともうこの分厚い靴あれだなってさ、そういう時はペダルのセッティングをちょっと軽めにしたりとか、うん、その備え付けのペダルのセッティングを変えるの。なるほど。靴を履いてくるか、あのサンダルを履いてくるかっていうので、もうさ、ドラム用に靴を用意するっていうのが俺やってたんだけど、もうめんどくさくて、なるほど、それをもう やんなくなって、やんなくなった理由としては、そのやっぱもうあのペダルの方を、変えてあげる。はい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 。で、あの靴を履くときはペダルを重くセッティングする。ペダルをより重くセッティングすることで、靴でもなんていうの、軽すぎないというか。なるほど、なるほど。靴を踏むことで足全体が重くなるから、ペダルを軽く感じるの。力が増えますもんね。そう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 、かける力が増えるからペダル軽いなってなるわけなんだけど、そうすると扱いづらいなってなるから、ペダル自体のセッティングを重くすると。なるほど。逆に裸足の時はちょっとペダルのセッティングを重めというか緩めにしてあげると、あの吸い付きというか、あのあんまり跳ね返りが強すぎないみたいな。はいはいはい、そうそう、はい、そうやってこうペダル自体のセッティングを変えてあげることで、裸足でも靴でも対応できるするっていうのは、なんか俺的にポイントかな。なるほどなるほど。っていうふうに思ってます。以上です。はい。こんな感じです。